はい、どうも、柳田です。今回の動画はですね、税務調査が来た、その結果報告ということでやっていきたいと思います。よろしくお願いします。僕はですね、古物市場という場所を活用しまして、商品をどう私入れてきて、メルカリとかヤフーとかアマゾンで転売するということも15年以上やっております。このチャンネルでは、この古物市場を使って、仕入れをして転売して稼ぐというやり方についていろいろ解説している他にもたくさん動画があります。今回初めてという方でチャンネル登録をして、他の動画もチェックするようにしてみてください。そして今回は税務調査の話ということになっております。ちょっと前に動画をアップしたんですけれども、なんと税務調査が来たよということですね。ある日税理士さんから電話がかかってきて、柳田さん税務調査ですよということでやったわけなんですけども、僕はですね法人を作って、まあ、15年以上厳密に言うと15年以上転売をやってますんで、最初は個人事業主でやっていて、ある時に法人なりして、法人が何期だ？今8期とか8年目とか9年目ぐらいだと思うんですけど、それぐらいあって、で同時並列で3年前ぐらいからこの YouTube 事業をやってますんで、 YouTube の個人事業主ということで、この法人と個人事業主というダブルでやってるわけなんですね。でまあ決算、その申告みたいなこう2個やってるわけなんですけども、両方税理士さんにお願いして、で、まあ3年目に来るぞとか、5年したら来るぞみたいないろんな都市伝説がある中、税務調査全然来なくって、来ないなと思ってて、法人なりしてからまあ8年9年経って急に来ました。え、税務調査怖いみたいなびっくりみたいな。で、まあ、詳細についてはですね、この過去の動画を見ていただきたいわけなんですけれども、まあ、ざっくり言うとですね、まあ、税理士さんから電話かかってきて税務調査ですよと。で、いついつこう、日程を設定して、まあ、その何、税務署の人が来るから話を聞きたいとかいうことであったわけなんですけれども、僕はですね、家に困られても困るから、狭いし、商品の在庫も置いてあるし、困るから、まあ、その税務署の方に自分から行くと資料を持って行くんで、そこで話しましょうという形にして、日程を決めて行ったということをやったわけなんですね。で、まあ2時間3時間ぐらい拘束されたかな。いろいろこう質問されて、ああでもないこうでもないみたいな、言って、この売上がどうとかね、この経費の方はほとんど聞かれませんでしたね。売上について聞かれたわけなんですけども、個人の方と、法人の方とのまあ売上いろいろという話をね、しまして、そして、どうなったかという話なんですけども、それから1ヶ月もしないうち、1ヶ月ぐらいかな、税理士さんの方から電話がかかってきまして、柳田さん、今回は修正申告なしですということでした。なし、はい、何もお咎めなく、何も追徴課税なく終了いたしました。ありがとうございます。身の潔白が晴れました。いや、良かったよね、という話なわけなんですね。人の不幸は蜜の味と言いますか、とんでもない追徴課税がこう降り注いで、柳田が苦しむ、税金をさらに納めなければいけない、そんな姿を見たかったというあなた、大変申し訳ございません。何事もなく終わりました。というのもですね、これね、前回の動画でも説明しましたけど、僕は、マジで、すべての売り上げを計上している。これが不思議なもんで。不思議なもんでというか、国民の義務だからね。一応ね、言っとくけど。すべての売り上げを計上している。まあ、そもそもですね、僕が、こう、生み出している売り上げというものは、基本的にもうね、まあ時代もあるけど、すべてがネット売り上げなわけなんですよ。メルカリもそうだし、YouTube もそうだし、ノートもそうだし、ブレインもそうだし、あれもこれもそれもそれも全部ネット売り上げだし、収益は全部会社の銀行口座とか、個人の銀行口座にこう入ってくるわけなので、基本も隠しようがないもんなんですね。はい。だから、まあだからというわけではないけれども、すべての売り上げを計上して、すべての売り上げはもう税理士さんの方に送って、それを使って、決算出して確定申告もしているという形です。これね、前回もそうだったんだけど、こう、説明すればするほど、なんか、釈明すればするほど、疑わしくなってくる、この不思議な現象何なんだろうね。難しいとこなんですけども、説明すればするほどなんかやってそうだなというふうに見られるわけです。
はい。でも、何もなかったから、よかったよねという話ですね。はい。まあ、日本のね、税務署、まあ、国税なのかな、税務署は、こう、優秀って言うから、身の潔白が果たされてよ、ほんと口座、多分僕の銀行口座とか、証券口座とか、全部調べられてると思うんですよ。税務署行って話した時にね、柳田さんのこの口座、全部こう調べさせていただいていいですかみたいな、聞かれましたからね、担当の人に。あ、もちろんどうぞって言いましたよ。っていうか、どうぞって言わなくても、いや、お前ら調べるだろうどうせ、みたいな感じなんだけど、いや、見ないでくださいと。やめてくださいと。仮に言ったとしても、どうせお前ら、全部調べんだろ言ったところでという話なわけなんですけどもね。うん。ということがありますので、皆さんもですね、売上は隠さずに、すべて計上して申告する方がいいと思います。まあ当然なんだけど。まあ今回はそういう話でした。はい。あ、まあ何のお咎めもなくね。いや、よかったよ、本当に。売上のさ、なんかね、一部だけ売上の計上ミスがあってね、2万円か3万円ぐらいかな。なんか、税理士さんに出してる、売上のこうね、表の、この部分がおかしいみたいなやつが指摘されたんですけど、まあでもそれも2、3万円の誤差だし、まあ、あと基本ベース、その書類動向というか、その入金ベースで、すべて計上してるんで、まあ仮にこのね、表の金額が少々誤差、なんか入力間違いとかあったとて、入金ベースで全部計上してるはずなんで、まあ帳尻は合ってるんじゃないかなっていうふうに思うわけですけどね。うん、まあちょっとまあいいや、とりあえず何もなかったということです。はい。今日はですね、東京マーケット火曜日の道具の会に来ておりまして、まあもうすぐ終わるのかな、だいぶこう暗くなってきて、そして涼しくなってきてるわけなんですけども、今日は10月の1日ですね、これ10月の1日に撮影してるんですけれども、先日ですね、まあ、9月26日に、晴れて誕生日を迎えまして、晴れて41歳になりました。はい、皆さんありがとうございます。はい、プレゼントの方、東京マーケット宛に送っていただければ、ありがたい限りなんでございますけれども、はい、プレゼントはいりません。プレゼントはいりませんので、今これいいねボタンを押してください。はい、柳田さん誕生日おめでとうございます。いいねということで、いいねボタンを押していただければなというふうに思うわけなんですが、そしてほら税務署、何事もなく終わってよかったね、いいねということで押してもらえればなというふうに思うわけなんですけども、41歳になりました。あーあっという間にね、おじさんですね。すごい、気持ちは、心は全然10代20代のつもりなんですが、年を重ね、41歳になっておりまして、本当に年月は早いものだなぁと思っておりますがね、もう40、体の悪いところいろいろ出てくるんじゃないかとよく言われます。そろそろ。あれらしいですね。厄年なのかな ?41 人あたりってね。厄年らしいんで、本来ならば、お祓いなんかをしに行ったりして、そして人間ドックなんかを受けたりなんかして、やるのがいいと、いろんな方面から言われておりますが、私、厄払いしません。あんまり信じておりません。厄払いしません。そして人間ドックも、今のところ行くつもりはありません。あまり信じておりませんということで、皆さんは真似しないように、僕が頭がおかしいだけで、普通の人は厄払いしたらいいと思うし、普通の人は人間ドック行ったらいいと思います。はい、それが普通なんだと思いますので、皆さん行ってください。本当になんか年を追うごとに、健康が一番大事なんだなっていうことを思い知らされますね。まあ、本当昔若い頃はですね、まあ一番大事なもの何ってこう年上の人とか聞くとさ、健康第一みたいなこと言ってたりして、なんじゃそれと思って、信じられない、なんで健康が第一なのと思ってたけれども、もっと他に大事なものあるでしょうみたいな、お金とかね、夢とかね、そういうのあるかなと思って、なんじゃそれと思ってたわけなんですけども、この年になって初めて気づく健康の大切さ。本当に、今一番何が欲しいですかと、聞かれると、健康というふうに答えます。病気にならない体、これは本当に重要ですよ。健康のまま死にたい、痛い思いはしたくない、体を切りたくない、薬は飲みたくない、
はい。健康に。ぽっくり死にたいね。なんだっけ、なんとかコロリって言うじゃん。ね。本当にそうだなと思ってね。そうやってまあ、老いていくんだろうね。まあ、びっくりですわ。本当に残り、まあもう半分、寿命、ね、まあ100年時代って言うけどな、どうなんですかね、100歳まで行きますか皆さん。100歳まで行きたいかっていうね、まあ、そっちの疑問もあるけど、病気になってまで100まで行きたいとは思わないけど、健康のままピンピンしたまま100までだったら生きてみたいというふうには思っておりますね。はい。ということで、41歳も楽しい1年にしていきたいと思います。ありがとうございます、柳田さんおめでとうございますとお祝いしたいなというふうに思った方はぜひ今いいねボタンを押していってください、そしてそうそう、動画の概要欄にねノートというサイトのリンクが貼っております。このノートにね古物市場攻略法というものがね、ございますので、古物市場行って仕入れして転売してみたいなという方はぜひそちら参考にチェックしてみてください、そして、お祝いしたいなという方は買っていただいても構いませんということで以上です。ありがとうございます。じゃあね。Bye-bye.